衰えぬ技量。江戸時代中期の歌舞伎役者、初代、中村富十郎は、広く名声を得たお山だった。お山というのは、女形とも呼ばれ、女の役を演じる男の役者の呼び名だ。ある日、中村富十郎は、70歳近くの年齢になったにもかかわらず、自身が作り上げた名演目、娘道成寺の上演を劇場から依頼された。自身の年齢を気にした富十郎は、出演するべきかどうか妻に相談した。妻は、もうこの年齢になってはおよしなさい。人が笑いましょう。と言った。富十郎は、そうか。と言って外出した。その間に、富十郎宅に、17歳から18歳の年頃の娘が訪問した。妻が主人の留守を告げると娘は帰った。帰宅した夫に妻が来客を告げると、富十郎は微笑んだ。その娘は俺だ。普段から見慣れたお前にも娘に見えるのだから大丈夫だ。その後上演は大成功した。